ダンス覚えてきたよって言って話の種にしてください。え、足がとか膝とかってなんか言ってますね。はい、カントリーダンスはお聞きになったことありますか？カントリーダンスっていうのは初めてですかね。結構マイナーなんですよね。結構マイナーなんですけどね。でも踊ったらすごく楽しいですよ。あ、もうすごい、もうすごい踊ってるじゃないですか。はい、じゃあね、8カウントずつゆっくりいきましょう。8カウントずつゆっくりね。ここまで出てきてください。噛みつかないんで大丈夫です。噛みつかないんで大丈夫です。若い人見るの久しぶりなんですけどね、ここでね。もうちょっと前に出てきてください。2番にどうぞ。そして、後ろにもね、今日メンバーいてフォローしてくれるので、カントリーダンスって面を変えて踊っていくんですよ。ね、面を変えて踊っていくので、今から踊るダンスは、ツーオールダンスだったかな、ツーオールダンスって言って2つの壁見て踊っていくので、前向きか後ろ向きで踊ります、ね。はい、で後ろ見た時にちゃんとフォローがいますので、その方見てください。めちゃくちゃ足が長い彼女です。はい、じゃあまず、左足からね、左に出します。タッチして、そして戻して、で出して戻す。はい、で右足も出して戻して、出して戻す。はい、でその出すときにですね、ふんわり出すんじゃなく、もうプッシュって押し出すぐらいの感じで、空気を押し出すぐらいの感じでプッシュって出してくださいね。じゃあいきますよ。左足から5、6、7、8、プッシュプッシュ、右足プッシュプッシュ、ね、はい、できました。じゃあ後ろからどう見てて OK、 あ、 OK できました。はい、じゃあ今、左に2回、右に2回プッシュしました。そして体重は左足に乗ったままですよ。で右足は、前にヒールつきます。ヒールして、そのヒールしたかかとを左足の膝に持ってくる。フック、これフックって言います、ね、こうして持ってくる。そうそう、でその時にこういう風にならないでね、これバレエの世界になっちゃうので、こうして出したらそのままの形で持ってくる、ね、それフックって言いますね。はい、じゃあヒールフックヒール戻す。はい、ヒールゆっくりやってるの結構しいです。ああ、わかりました。はい、で右足ね、ヒールフックヒール戻しました。左足もヒールフックヒール戻す。で左足に体重乗せます。じゃあ最初からそこまでいきましょう。最初まさか忘れてないよね。左にプッシュいきますよ。5、6、7、8、プッシュ戻して、プッシュ右、プッシュプッシュ、ヒールフックヒール戻す、ヒールフックヒール戻す。はい、じゃあ OK、 じゃあ後ろ向きになってください。じゃあそこまでいきますよ。はい、5、6、7、8、プッシュ。ああ、はい、元い左足からでございます。5、6、7、8、プッシュプッシュ、右プッシュプッシュ、ヒールフックヒール戻す、ヒールフックヒール戻す。 OK、 できましたね。はい、じゃあ前見てください。はい、じゃあ今ね、右足ヒールフックヒール戻す、左足もヒールフックヒール戻すって言いました。ここね、ヒールフックヒールバックタッチにできますかね。バックタッチ、つま先でちょんとバックでタッチしますね。右足はヒールフックヒール戻す、ヒールフックヒールバックタッチ、ね、はい、じゃあ右足からいきますよ。5、6、7、8、ヒールフックヒール戻す、ヒールフックヒールバックタッチ。これはレディースゴーのレディになります、ね、で今から何するかって言ったら、ここバックタッチしたら前に踏ん張ってパッて後ろを向く、
一気に後ろ向く、はい、そしてその場で右足を下ろしてバックタッチします。はい、じゃあそこねちょっと見ててください。どうなるかっていうのは、ヒール、フック、ヒール、バックタッチしますね。ステップ、ターン、下ろしてタッチ、ステップ、ターン、下ろしてタッチで2回続きますね。そうそうそう、そうですね。はい、じゃあちょっとやってみましょう。とりあえずね、じゃあ左足、ヒール、フック、ヒール、バックタッチしました。はい、じゃあ今から前に出て一気にターンして下ろしてタッチしますよ。5、6、7、8、ステップ、ターン、バック、タッチ、ステップ、ターン、バック、タッチ。あれ？ちょっともう一回やろうかな。もう一回やりましょう。はい、ちょっとじゃあもう一回見ててください。脳が若いんだからみんな。いきますよ。はい、じゃあ左足のねヒールフックからいきましょう。5、6、7、8、ヒールフック、ヒールバックタッチ、ステップターンバックタッチ、ステップターンバックタッチ。あのねステップターンのステップは必ず左足からですね。左足からですね。ステップターンのステップ、じゃあ出してターンの方が分かりやすいかな。もう一度いきましょう。左足からね、ヒールフックから、5、6、7、8、ヒールフック、ヒールバックタッチ、出してターンバックタッチ、出してターンバックタッチ。あ、なんとなくできてきた。はい、じゃあ最初からそこまで続けてみましょう。5、6、7、8、プッシュプッシュプッシュ、ヒールフック、ヒールフック、ヒール戻す、ヒールフック、ヒールバックタッチ、ステップターン、ほら、ステップターン、バックタッチ。あ、なんとなくできてますかね。じゃあ後ろ向きから、はい、後ろ向きから始めます。5、6、7、8、プッシュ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 。ヒールフックヒール戻して、ヒールフックヒールバックタッチ、出してターンバックタッチ、出してターンバックタッチ。もう一度いきます。5、6、7、8、プッシュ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 、ヒールフックヒールフックヒール戻して、ヒールフックヒールバックタッチ、出してターンバックタッチ、出してターンバックタッチ。ちょっと先は厳しいかも。はい、じゃあ前見てください、ね、今、出してターン、あ、ターンはね左回りですね。出したら一気に回る、ね、そう、そして右足を下ろしてタッチする、そして出して、同じことを2回繰り返していますね。はい、そしたらじゃあ今度次いきますね。今右足に体重がかかってるはずです。で右足、左足から前に一歩出て右足つける、そして一歩出てキックしながら左にクロスバックサイドを揃える、でね、ジャズボックスっていうステップになるんですけど、はい、それでこのダンス終わりです。じゃあそこはどういう風になるかっていうのをちょっと見ててください。ステップロック、ステップキック、クロスバックサイド揃える、ね、これはターンした後です。ちょっとマイク離しますね。はい、じゃあステップ6からいこうかな。最後の8カウントいきましょう。左
Jeep and an old tree.
ートの方もすごい良かったです。素晴らしいです、ね、はい、これはトゥシュプあ、じゃなくてなんだっけ、パサツクっていうダンスがついてますね、曲は2曲使いました。でこんな風に、毎月1回、まあ、あの変則的な時もあるんですけれども、毎月1回、だいたい第4土曜日、あ、金曜日、第4金曜日ですね、にレクチャーやってます。でレクチャーやった後に、ライブで踊れるっていう風にねやってますので、あと初めての人がいたら、こんな難しいダンスは最初からしないんです本当はね。でも今日は、まあ、ちょっと特別でやっちゃったんですけども、あのなので興味があったらぜひぜひまた来てください。カントリーナイトね、ダイヤカントリー、あのアルマジロのホームページ見てくださったら載ってるのでぜひ来てください。はい、じゃあレクチャータイムこれでよろしいですか。はい、ありがとうございました。ナオさんとサンフェイスの皆さんでした。じゃあ5分後ぐらいにカントリーのバンドが始まりますので。